220漫画。どうも、220万使ったティーチャーです。はい、もう、金欠です。はい、もう、金欠どころの騒ぎじゃねえぞっていう感じなんですけど、まあね、詳しく話していきながらやっていきたいと思います。ということでね、通常行きましょう。今月の支払い、220万ですからね。死にますよ、僕。って感じなんですけど。いや、マジでシャレにならない。シャレになんねえよ。はい、って感じでね、やっていきましょう。どんな感じだよ、っていう感じなんですけど。詳しくね、話していけたらいいかなと思います。ということでね、まあ、毎月支払いってあるじゃないですか。まあ、なんかいろいろ買い物したりだの、課金したりだの、まあ、クレジットカードとかね、支払いがあると思うんですよ、皆さん。誰しもね。まあ、なんですけど、僕、今月の支払いがなんとね、多分ざっとの予想なんですけど、わお、220万超えということで、何が起きたんって感じですよね、皆さんからしたら。何が起きたんって感じですけど、はい。そこについてお話ししていきたいと思います。ちょっとね、まあ、大変な出来事がありまして、はい。ヤクザにね、お金を渡してるんですよ。はい。ちょっとヤクザにお金をね、渡してるんですよ。はい。はい。みかじめ料を渡してるんですよ。はい。すごい業界用語みたいになってるね。みかじめ料っていうのは、なんかお店をやってるとことかが、ヤクザの人が守ってくれる代わりにお金を払う。それをみかじめ料って言うんですけど、まあそんなん皆さん覚えなくていいと思うんですけど、うん。そう、みかじめ料を払っててね、そのヤクザに、うん。200万になっちゃったんですよっていうのはそうなんですけど、はい。いや、そんなことはございません。はい。ヤクザとは繋がっておりません。安心してください、マジで。いや、本当にヤクザっているからね。でも怖いですよね。いや、僕、ヤクザのゲーム好きなんですけど、ヤクザのゲーム好きなんですけどっていうのはちょっと誤解があるな。別ゲームで、竜が如くっていうゲームがあるんですけど、知ってる人はいるかな。まあ、結構人気なゲームだと思うんですけど、その竜が如くとか、その竜が如くにちなんだ、キムタクが如くってやつもあるんですけど、それとか僕結構好きで、実況者さんの動画を見てるんですけど、それとかにヤクザって結構出てくるんですよね。まあ、なんで、それの影響もあってヤクザね、結構好きです。ヤクザが好きですはおかしい。っていう、まあすごい話が逸れたんですけど、ヤクザ一切関係してませんからね、210万については。安心してください、マジで。決して借金とか、借金はあってんな、でも。一種借金ですね。借金を一気に返したみたいな感じなんですけど、まあ、戦いながら話していきたいなと思ったんですけど、敵が一人しかいない。一人しかいなかった。戻ってくるか、あいつ。戻ってくるね。よし、じゃあやろう。ぶちかましてやるぜ、あの野郎。かかってこい。さあ、武器。いやー、遠距離武器ないな。やれないよ、これじゃあ。どこ行った？上か。なんかすごい初心者っぽい。いやー、クソ逃げられたわ。って感じで、ま、一種、本当に借金は嘘みたいな感じで話そうと思ったんだけど、ある種借金のお話なんですよね。うん。まだそれについてね、お話ししていけたらいいかなと思います。いやー、マジでね、本当に今月の支払い220万超えなんで、割と真面目に、来月は、あれなんですよね。もやし生活というか、あれになっちゃうんですけど、本当に。まあ、まずね、その220万、何かについてね、お話ししていきたいと思います。まあ、この220万ね、1個がその値段っていうわけじゃなくて、まあ、2つで220万って感じなんですけど、まあ、まず片方ですね。片方は、課金です。はい。片方、待って、あ、ショツ。ボットか。片方は完全に僕の課金です、荒野行動へ。今月の支払いってことは僕クレジットカードでね、課金してるんですけど、今月の支払いってことは先月の課金したやつなんですよ。なんで、先月は進撃の巨人にね、課金をしたんで、進撃の巨人僕めちゃくちゃ回したんですけど、動画見てくれた方多分わかると思うんですけど、ほんと闇がちだったんで、多分10万ぐらい課金してるのかなと思って。それの支払いがまず10万ですね。うん。ちょっと待ってね。先にやるわ。ちょっと。
に仕留めよう。どこ行った？あれ消えた。どこ行ったあいつ。え、マジで消えた。まあ、いっか。消えちゃったならしょうがないわ。待って、いるんだよな。あそこにいるんだよな。いや、話すのむずいな、いるから。惜しい。ちょっと来月は呪術廻戦の支払いがあるんで、本当に悲鳴あげるんですけど、まあ10万はそれなんですよ。220万のうちのね。ここまではわかるじゃないですか。まあ、じゃあ残り210万の支払いは何なんだっつう話なんですけど。で、何の支払いかっていうと、まあざっと簡単に言っちゃうと、大学の時の奨学金ですね。うん。皆さんも今借りてるかどうかわかんないですけど、大学生の方とかは多分借りてるんじゃないかな、奨学金。授業料とかが高いんで、それをお金を貸してくれるし、ところに貸してもらってるって感じだね。まあ、ちゃんとした名前があるんだけど、そこには。日本学生、なんちゃらかんちゃらうんちゃんちゃん。なんでやねん！日本学生、なんちゃらかんちゃらみたいなとこなんですけど、そこに僕ね、まあ借りてまして、大学の4年間分の。まあそれの支払いがざっと全部でなんですけど、280万ぐらいあったのかな、うん。で、1年間はね、普通に返してきたんですよ。まあ。ちょっと待って、あいつ、ちょっと待ってくんな。ちょっとあいつやってからだな、マジで。いやー、マジ。ちょっと一旦倒させて、マジで。一旦倒すわ。うん、って感じで、まあ、倒して、OK。で、そんなに倒すのすごくない？でも、倒すねって倒すからね、俺。そう、1年間は普通に返してきたんですよ、ちょくちょくね。まあ、毎月ちょっとずつ引かれるんですよ、そういうのって、本当はね。そういうので、本当は15年払いとか、なんですよね、本当は。まあ、それで1年間は多分ね、毎月1万5000円ぐらいかな。で、1年間返してきたんですけど、まあ、それでも15万払ってるじゃないですか。まあそれで残りが、だいたい200ちょっと、260とか多分あったのかな、残り。うん。あったんですけど、奨学金っていうのはね、利子があって、うん。まあ利子って皆さん多分わかると思うんですけど、友達同士でお金の貸し借りってあるじゃないですか。それでお金1万円貸して、じゃあ利子1000円ね、みたいな感じで、あると思うんですよ、こういう時が。返す時には、プラス1000円で返してね、みたいな。うん、お金を貸す代わりに。そんな感じですね。その利子がね、あって、まあ、奨学金にも。まあ、なんですけど、待って、今。え？ボットか？ボットだよね。で、その奨学金にも利子がありまして、もう200何万とか。びっくりした、お前、誰やねん。誰やねん、って話して。って感じで、200何万円の利子って、まあ、現にどれぐらい利子があったかっていうと、このままずっと返していったら、60万ぐらい多分利子があるんですよね。60万ですよ。60万つったら、電動車4台ゲットできますからね。荒野で計算しちゃうけど、うん。まあ、それか豪華限定版2個取れるぐらいだからね。荒野で例えるなって話なんですけど、残りの返済がね、200何万とかあったんですよ。なんで一気に返しちゃおうかなと思って、うん。それで200、まあ、200約10万ぐらいかな、うん。を一気にね、返すことに決めました。今月一気に支払うということで。いかつくねーっつう話で。うん。なかなかいかついことをしてるのは自分でもわかってるんですけど、なんでね、今月の最後の方で、僕の口座からね、220万ぐらい引き落とされるということで。やばくねえって感じでね、一気に返そうと思って。え、音？プレイヤー？え、プレイヤーか？やたらと知性がある動きをするよ、君は。あれ？もうなくなってる。なんか来た。ちょっと部が悪いな。
前なんか別のやつ来た。よし、やめよ。こういう男は嫌われるんだよって感じで、まあ、そんなこんなで支払いが今月はね220万超えということで、はい、報告させていただきました。いやもう金欠ですよ僕は。いこのバイクは俺のバイクや。体力やべえけど、いやあそこいるよな。いや上もいるな。やべえ、どこまで話してたっけって話してた。まあなんで来月はマジで節約しよう。今月はね、支払いがたくさんあるということでね、はい。まあ、節約生活していきます。はい。ということでね、今回は、総額220万円以上使ったというね、お話でした。はい。ということで、良ければ高評価、グッドボタン、ぜひぜひお願いいたします。バイチャ。